ました公明の栃木県本部代表を務めております県議会議員の山口純でございます。先ほど秘書のお二人が登壇した後で野獣である私が続きたいと思っております。もっとすごい野獣がこの後にお話があると思います。公明党は今日一番にこの栃木選挙区の候補者であります高橋克典さんを推薦を申し上げ、今全力で高橋さんの応援の拡大に邁進しているところでございます。本日まで多くの方に高橋さんのご支援をいただきまして、今日はご参集賜りました。本当にありがとうございます。いよいよ残り17日間となりました。決戦の火蓋はスタートしたわけでございます。一日一日が本当に大切な一日になります。ここに集まっていただいている方がさらに友人を拡大していただき、また公明党もさらなる拡大を行うことによって、高橋克典さんをこの栃木県の代表者として必ず国政壇上に立っていただきたい、それが私どもの思いでございます。皆さんと一緒になって高橋さんを必ず当選させるべく頑張ってまいりたいと思っています。そして同時に行われます比例区の選挙におきまして、実は公明党の方から平木大作が立候補させられております。経済の専門家、また金融機関にも勤めておりました。こういった今この日本が抱えている景気経済の回復、この地方、この中小企業の皆様にそれを実感できる、その景気の回復を高橋さんと共にできる開き対策を一緒になって最大でご支援いただけますと思っております。いずれにしましても、先ほど先生からあった通り、ねじれのこの状況を一日も回復をして参議院で自公で過半数、これが大事な国民の皆様の生活を守る今回の大事な選挙でございます。どうかご支援を賜りまして、高橋克典、そして比例区は開きを何卒よろしくお願い申し上げまして、私からのご挨拶いただきます。ご清聴ありがとうございました。